トライラの鈴木です。今回は After Effects のテキストツールのアニメーターをご紹介します。このアニメーターはすごく便利な機能ですが、最初の基本概念を把握するのに苦労する人が多い印象です。今回はこの基本概念をじっくり見ていきましょう。まず、新規コンポジションを作成します。名前をカット01にして、フル HD の4秒に設定します。次に緑の背景を作成します。レイヤー、新規、平面をクリック。名前を BG01 にして、今回はカラーコード369768の緑を使用します。テキストツールに切り替えて文字を作成します。完成したテキストを開いてみましょう。テキストとトランスフォーム2つの項目が出てきます。まずはアニメーターを追加します。アニメーターとはテキストレイヤーを文字ごとにアニメーションさせられる機能です。テキストを開くと右にアニメーターの追加アイコンがあり、クリックするとアニメーターの機能一覧が出てきます。この中で選択した機能がそのアニメーターの果たす役割になります。今回は1を選びます。するとアニメーター1と1のプロパティが追加されました。1の X 軸の数値を左にドラッグすると左に移動。右にドラッグすると右に移動します。Y 軸の数値を左にドラッグすると上に移動。右にドラッグすると下に移動します。また、範囲セレクター1がアニメーター1の中に追加されています。例えば、ここではアニメーターの位置を少し下に設定しておきます。範囲セレクター1を開いてみましょう。まずは開始と終了。選択範囲の始めと終わりを指定します。ここはキーフレームを設定すると分かりやすいです。現在の時間インジケーターを0秒に合わせて、開始の数値に0と入力し、開始の左にあるストップウォッチをクリックしてキーフレームを設定します。続けて、現在の時間インジケーターを2秒に合わせてから開始の数値に100と入力します。再生して確認してみましょう。設定した位置から上に上がっていくアニメーションができました。位置の効果がかかる範囲が狭くなることで、範囲から外れた部分から元の位置に戻っていきます。次にオフセット。設定した開始位置または終了位置を変更することができます。このようにプロパティを設定してから範囲セレクターでアニメーターの効果がかかる範囲を変化させることで文字ごとにアニメーションを作成することができます。それでは同様に位置以外のプロパティも順番に見ていきましょう。位置を選択してデリートで削除します。アニメーター1の右にある追加アイコンプロパティをクリックしてスケールを追加します。数値上で左にドラッグすると文字が小さくなり、右にドラッグすると文字が大きくなります。スケールを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして Y 極を追加します。Y 極の数値を左にドラッグすると文字が左側に傾き、右にドラッグすると文字が右側に傾きます。
Y 極軸は文字を Y 極する中心となる軸です。数字を左にドラッグすると軸が左側になり、右にドラッグすると軸が右側になります。Y 極と Y 極軸を選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして回転を追加します。数値を左にドラッグすると文字が左に回転し、右にドラッグすると文字が右に回転します。回転を選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして不透明度を追加します。数値を左にドラッグして0に設定すると、一文字ずつフェードしながら出現するアニメーションができました。不透明度を選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして、すべてのトランスフォームプロパティを追加します。ここまでで紹介したすべてのプロパティを一括で追加できます。すべてのトランスフォームプロパティを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティ、塗りのカラー変更関連です。ここでは RGB を追加します。色を選択するとカラーダイアログボックスが開くので色を選択することができます。塗りのカラーを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティ、塗りのカラー同様に線のカラー変更関連です。RGB を追加します。色を選択するとカラーダイアログボックスが開くので色を選択することができます。線のカラーを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして線幅を追加します。数値を左にドラッグすると線がなくなり、右にドラッグすると線が太くなります。線幅を選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして字送りを追加します。トラッキングの量を右にドラッグすると文字の間隔を広げることができます。続けて追加アイコン、プロパティをクリックしてラインアンカーを追加します。0% で左に整列。50% で中央に整列。100% で右に整列というようにトラッキングの整列を指定することができます。ラインアンカーを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックしてラインスペースを追加します。このプロパティは行と行の間隔を指定するので2行以上のテキストじゃないと効果はありません。X 軸の数字を左にドラッグすると2行目の文字が左側に移動。右にドラッグすると2行目の文字が右側に移動します。Y 軸の数値を左にドラッグすると2行目の文字が上側に移動。
右側にドラッグすると2行目の文字が下側に移動します。ラインスペースを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして文字のオフセットを追加します。数値に1と入力すると単語内の文字がアルファベット順で1文字分先へ移動します。この場合、ABCDE は BCDEF になります。文字のオフセットを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックして文字コードを追加します。文字コードの数値の文字に文字を変換します。オフセットを動かすことでテキストが変化します。文字コードを選択してデリートで削除します。追加アイコン、プロパティをクリックしてブラーを追加します。文字に追加するブラーの量を指定します。数値を右にドラッグするとボケ具合が大きくなり、左にドラッグするとボケ具合が小さくなります。また、水平及び垂直のブラーの値は、重応比を固定のチェーンアイコンを解除することで、別々に設定することができます。文字アニメーションを滑らかにしたいので、コードについてお話しします。コードを開いて、まずは単位、選択範囲の選択方法です。パーセントは全体範囲の割合。インデックスは文字数です。次に基準。デフォルトの文字は文字一つ一つに効果を設定できます。スペースを除いた文字に切り替えるとスペースが無視されます。ここはカーソルの移動に注目すると分かりやすいです。スペースを除いた文字の場合は、文字から文字へとカーソルが移動します。しかし、文字の場合はカーソルが文字からスペースへと移動してから次の文字にカーソルが移動します。単語に切り替えると、スペースで区切った単語ごとに効果が適用されます。行に切り替えると、行単位で効果を設定できます。次にモード。処理方法のモードとなります。デフォルトでは加算。減算にすると、開始と終了が逆の動きになります。次に量。左右にドラッグすることで、効果がかかる度合いを調整できます。次にシェイプ。デフォルトの単形は1文字ずつ文字が出現します。上へ傾斜に切り替えると1文字ずつ現れるのではなく、左から上へ流れるようにテキストトランジションが作成できます。下へ傾斜に切り替えると1文字ずつ現れるのではなく、左から下へ流れるようにテキストトランジションが作成できます。三角形に切り替えると、1文字ずつ文字がアニメーションして、両端の高さが同じになり、中央が突き出て三角形になります。円形に切り替えると、1文字ずつ文字がアニメーションして、
三角形に設定した時より滑らかな配置になります。滑らかに切り替えると、イーズ効果がかかったカーブになります。次にイーズ、高くの数値を右にドラッグして大きくすると、カーブの形状がイーズアウトになります。イーズ低くの数値を右にドラッグして大きくすると、カーブの形状がイーズインになります。次に順序をランダム化。オンにすることで文字のアニメーションをランダム化できます。次にランダムシード。数値を右にドラッグすることでランダム具合を調整します。では、ここから実際にアニメーションを作成します。まずはテキストを作成します。フォントは VDL ロゴジュニアブラック。上のテキストを入力状態にして大きさを変えます。また、下の文字も同様に入力状態にしてから大きさを調整します。上の行と下の行の行間を調整します。テキストを開いて追加アイコンをクリックして文字単位の 3D 化を使用を追加すると1文字ずつ 3D アニメーションさせることができます。では、ここから実際に複数のアニメーターを組み合わせてアニメーションを作っていきます。アニメーターの右にある追加アイコンをクリックして1を追加します。まずは1の数値をドラッグで増やして奥に移動します。ここでは8000と入力してかなり奥めに設定します。次は文字の範囲アニメーションを作成します。今回はオフセットでアニメーションをコントロールします。現在の時間インジケーターを0秒に合わせてから範囲セレクター1を開いて終了1の数値を50と入力します。ただしこのままではテキストの決め位置が中途半端になっているのでオフセットの数値を左にドラッグしてすべてのテキストを決め位置に設定します。およそマイナス50ですね。ストップウォッチをクリックしてキーフレームを設定します。続けて現在の時間インジケーターを3秒に合わせてからオフセットの数値を100と入力します。すると画面の奥から文字が出現するアニメーションができました。今回は滑らかなアニメーションの作例として先にコードを設定します。コードタブを開いてシェイプを上へ傾斜に切り替えます。次にイーズ高くの数値を右にドラッグして大きくすると文字が次々と流れるように決め位置に戻るアニメーションができました。次に追加アイコン、プロパティをクリックして回転を追加します。回転の数値に X180、Y1 回転、Z180 と入力して全回転に設定します。
次に追加アイコン、プロパティをクリックして不透明度を追加します。不透明度の数値に0と入力すると、1文字ずつフェードインして文字が出現します。次に追加アイコン、プロパティをクリックしてブラーを追加します。ブラーの数値を右にドラッグして大きくすると、ぼやけながら出てくる効果が追加されました。300と入力してかなりぼかしてみてもメリハリがついていいと思います。次に順序ランダム化をオンにすると、文字の出現する順序がランダムになります。さらにランダムシードの数値を上げることで、よりランダム具合を変えることができます。最後に詳細オプションを開いて、アンカーポイントを文字の中心に設定します。数値を0、-45と入力すると、アンカーポイントを文字の中心に配置できました。これで完成です。このようにテキストアニメーターを使うことができます。今回は以上です。またお会いしましょう。